で今回は C2 シェルで C ファイルから K ポイントとポテンシャルとポジションカードを作ってきたところから始めます。で一応ポテンシャルカードがどうなっているかと、ここに NY でアンダーバー PV と書いてありますね。前回使ったのと同じ、いいポテンシャルだということが分かります。ですので、この入力ファイルの設定さえ間違えなければ同じ結果になるということですね。じゃあちょっとやってみましょう。ちょっとやっちゃいましょうね。あ、エラーが出ちゃいました。おそらくポジションの設定がおかしいんでしょうね。3.53 間違ってないですね。これは原子1個に設定したのに4つありますからね。そういう場合はおかしいですね。でこういう場合何が違うかと言いますと、これはここのカーテーシアのところに1、ここに1って書いてありますから、ニッケル原子1個なんですね。で、マグモンも1しか設定してない、1原子で1個しか設定してないんです。でこれはどうするかと言いますと、これは原子、もう1個見ますね、ポジションで見ますと、見ると分かるんですけど、4つありますんで、ここをかける4というふうにします。でこれでもう一回やります。まあダメだったらこういうふうに分かりやすくエラーが出てきますんで、表記で違ってたらエラー、まあ、まだ間違ってますね。書く順番が間違ってるんですね、おそらく 4×1 じゃないと。すみません。で走ってくれます。問題ないときはちゃんと走って、エラー出ずに走ってくれるんです。すみません。 4×1 でやってください。でこのようにするといきます。なかなか結構時間がかかりますね。なかなか時間がかかってしまう。まあしょうがない。こうありましたね。そうよ。走ってない。どこかでエラーを出したかな。ああ、いけてますね。ちょっと遅い気もしますね。あ、可能性としてはすいません。おそらく、あれをいつものやつやってないので。そうですね。このように分かる、先ほど見ても分かると思うんですけど、スレッドが、動いてしまう状態で動かすと非常に遅くなります。なので1にしてから走らせてください。すみません。で、これが終われば、前回の時のやつを思い出してもらえばいいんですけど、バンド分散ということですね。でまあ、バンド分散まずこのタイプでやってみましょう。でその後に別のタイプでもやればいいですので、まずこのタイプでプロットしてみましょう。で一回ターミナル、この一つのターミナルの中でこれをやれば、一回やれば十分です。でまたもう一つ新しいので開いてしまったら、またこれ入力、このこいつ、これの入力が必要になります。でこれですね。パスツールキットで動かしてバンド分散を見ます。でスピン入れてますね、2番で、マイナス10から順にしましょうか。このようにして入れます。で新しいのを開いてニュープロットで、プロットのバンドアップのライト、こういうふうに。これまで見てきたのと大体同じのになればいいですね。一つ気をつけなきゃいけないのは、いくつか線が増えてて、困ったなということにもなりかねないと思いますけど、まずは、
ここからここまでが L ガンマですから、大体似たような形になってるかどうか、ね、確認します。大体似たようなのが出てますね。ただなんか不穏なのが出てるのが分かります、ね、これがなぜこういうふうに出てしまうのかというのはちょっとよく分からないところになってますね。非常に困った状態です。で、違ったのはシフトシェルで入力ファイルを作ったかどうかっていうことだけなんですよね。ポテンシャルファイルも同じですし、 K ポイントのファイルもほぼ同じのを使っています。 K ポイントも、まあ、大体同じのですから、違いは原子質の数だけなんですけども、あと基本ベクトルの違いですね。原子質は、先ほどの例ですと1つだけなんですけども、今回の場合は4つ入れてありまして、一番分かりやすい状態で計算しています。まあ、本来は同じ、結果にならなければいけないんですけども、なぜかうまくいかないということになります。まあ、どちらかというとこういうギーポテンシャル系のものは、しっかりとしたプリミティブなセルで入力するとある程度かなりいい値出してくれるんですけど、スーパーセル系になってくるとどんどん怪しくなってできてしまうなというような、私としては印象がありますね。できれば、まあ、プリミティブで入力するっていう手もあります。まあ、プリミティブで入力するのは非常に難しいですし、まあ、そういうふうに入力できないものもかなり多いので、まあ、簡単な方法で入力して同じ結果が出てくれることが一番望ましいんですけども、このようにまあ、あっていいのかどうかというようなのも出てきます。まあ、これが出てくる理由というのは、まあ、バンドが重なってしまっているからなんですね。なのでアンフォルディングすればちゃんとしたものになってきます、なってくるはずです。まさかこの単純なものでアンフォルディングの結果を議論しなきゃいけないくなることはちょっと残念なんで、非常に残念なんですけど、こういうことになります。まあ、以上で終わります。